ブーブタガチ恋あるある。くしゃみした時の反応の違い。新人の場合、ごめん、くしゃみでちょっと。みんなスパチャしてる。こういうノリの世界なのか。困惑する。中堅の場合、ごめん、くしゃみでちょっと。わほ、助かる。スパチャ、スパチャ。この界隈に慣れてスパチャする。ガチ恋の場合、ごめん、くしゃみでちょっと。ここでスパチャをするのは三流。そういうノリが好きなやつだと思われる。ここはあえて反応せず、大人のイメージを植え付けよう。ガチで恋してるので、他とは違う印象を与えたがる。